あれこれ吐いてばらまかないと寝られやしない、やりきれない知恵の弾をぶちまけないと着然としない、一生そうして心臓を投げ合ってせっせらぶらのがこの街の夜のモラリティなんだ。すべてなのという症状に気まぐれな道場だとかサードカルチャーが着弾する、あいにくの予報でしか本日東京一帯の空には警報級のワールダックミが降るようです。発注道路駅のホームではたくさんもの現実感が彼の背中を線路内へ蹴落としてる、一人一人の命がエンタメのようにさあ織り込みチラシみたいに消しカスとなっての非コンテンツの犠牲となる。さあ喧嘩しようぜ喧嘩しようぜ、インプレッションしたいなみたいなぶっ放して、さあ喧嘩しようぜ喧嘩しようぜ、正当性なんて取れてぶりくっつけろ。明日世界が終わるとなんて滅ぼしに、逆に願ってる騎士燃料の時代、なりふじゆないこれ以上もないくらいの合成な光線、僕らは見えない何かを欲していた、何千回何万回バカの一つ覚えのように後悔をすんのがこの街の面白いところなんだ。未来図ってマニュアル本には最重要な術のどうせ設計がなされてないんだよ、だから人は野蛮な狂気をプルーシー、それは至極当然の通り、バグまみれの人類のデバッグはいつ終わる。さあ喧嘩しようぜ喧嘩しようぜ、センセーションなんかバカにぶち込んで、すらしてバカ騒ぎしようぜ、ラフォーの分際でバカ騒ぎしようぜ、バカ騒ぎしようぜ。